皆さんご機嫌いかがでしょうか。まあ、ちょっと前の話ですけどね、今年のプロ野球日本シリーズ本当盛り上がって痺れる試合も多くてね、実力的にも阪神とオリックス互角という感じだったんですけど、まあ、何よりもね大阪対決というのがね、大阪在住の人間としたら嬉しかったんですよね。まあ日本ではね一番人気があってお金もらえるスポーツといえば、まあ、野球のイメージあると思うんですよ。で競技人口は、まあ、サッカーが1番で2番が野球ということではあるんですけどね。しかしですね、世界に行くと野球ってね、まあマイナーなスポーツなんですよ。で私、まあ、海外に行くことちょくちょくあるんですけど、まあ、そこでこうなんか出し物的なねをすることがあって、で柔道着着るとすごい喜ばれるんですよ。もういやはとか言って、まあ、空手とか言われるのに、空手ちゃうねんけど柔道やねんけどみたいなね。まあそれでもなんかグラップリング寝技してとかね、そういうのすごい喜ばれるんですよ。一度ね野球のユニフォームを着ていた友人がいたんですけど、まあ、それ見てみんなねクエスチョンマークだらけみたいな。はい。でもね海外でも野球のことをめっちゃ話しされたところがあって、それはね台湾でしたね。もう日本の野球のことめちゃ聞かれました。なんか選手のこととかいろいろ聞かれましたね。で例えばですね、オーストラリアとかパキスタンとかに行くとですね、クリケットが人気だったんですよ。で普通の大型スーパーみたいなところにクリケットのバットがね売ってるんですよ。なんか不思議でしたよ本当に。おお文化やなと思いましたけどね。では皆さん、アメリカメジャーリーガーの平均年俸ってご存知ですか？だいたいね4億から5億円なんですよ。クリケットの最高峰のリーグ、インディアンプレミアムリーグはどうかというとですね、同じく4億円ぐらいなんですよ。日本のプロ野球の平均年俸って皆さんご存知ですか？だいたいね4000万円って言いますから、10倍の開きがあるんですよ。だからクリケットのプロになった方が稼げるっていうことですね。すげーみたいな。で世界の競技人口ね、スポーツの競技人口で野球ってだいたい3500万人って言われてる。まあそれでも多いなと思いますけど、まあ、一番多いのがですね、バレーボールなんですって。5億人もう全然違いますね。で次バスケ 4.5 億人、その次が卓球3億で、4番がクリケット、まあ、これもね同じく3億なんです。でサッカー、僕サッカー一番多いかなと思ってたんですけど、これ 2.6 億人らしいんですよ。まあ、バレーが一番人気あって、クリケットはだからまあ4番ですけども ほぼほぼ3番目の3億人っていうね。でちなみに私のやってる柔道、これね調べても出てこなかったんですけど、でも日本よりも競技人口多い国が3つあるんです。1ブラジル200万人、2位がフランスね、これは有名なんですけど、フランス56万人で、ドイツ3位です、18万人。だから日本は12万人ぐらいだって言われてるんですよ。まあでもちょっとコロナってね、本当小学生の競技人口半分になったって言われてるんですよね。なかなかちょっと厳しい状況なんですけど、まあでも柔道もそうやって世界中に広がっていってるんですね。実はゴスペルも一緒で、最初はイスラエルのユダヤ人から始まったんですけど、今やね世界中に広がっているんです。世界ではね今なんか争いのニュースばっかりなんですけど、ゴスペルの本質は愛と和解です。ジーザスはそのことを伝えるために十字架にかかりました。クリスマスのメッセージはそこにあります。私たちにできることは大きくはないかもしれませんが、まず自分の隣にいる人と仲良くしたいなと思います。